皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢です。同じくゆっくり魔理沙だぜ。ゆっくりヨウムちゃんです。机の上にゴミが置いてあるぜ。こんな汚いゴミが置いてあっちゃ邪魔だね。これはハードオフで買ってきたんだよ。なんだって？お金を出してこんなゴミを買ってきたの？550円だったんだよ。こんなもの550円くれてもいらないわ。早くハードオフに捨てに行こうよ。ハードオフに金を出して買ったものをハードオフに捨てに行くぜ。これはゴミに見えるけど PC98 なんだよ。これが PC98 だと？本当だ、これは間違いなく PC98 だね。PC9801FX だよ。ほうほう。これは間違いなく PC98 だぜ。服を脱がされちゃったんだね。これじゃあかわいそうだね。裸でいたら風邪をひいちゃうぜ。これはお宝かもしれないよ。こんなのがちゃんと動作するのかよ。面白い部品がたくさん取れそうだよ。増設ボードがあるよ。これは増設ラムボードだぜ。これは 4MB のラムボードだよ。これ1枚増設したら大容量だよ。このボードにさらにメモリーを増設できるんだぜ。最大で 14.6MB になるんだよ。このボード1枚で元が取れちゃうかもね。動作すればの話だが、こういうパーツを探している人だっているんだよ。メルカリに出品すると意外と高く売れそうだね。これは550円以上の価値があるかもしれないぜ。フロッピードライブが一つだけついているよ。二つないといけないのに一つだけなんて中途半端だね。壊れてたって PC98 用なら欲しがる人はいるぜ。そうだね、 PC98 用は希少価値があるもんね。フロッピードライブの下にはファイルスロットがあるね。ここに MO ドライブやフロッピードライブを増設できるんだぜ。5インチベイとはサイズが違うんだよ。ここには内蔵ハードディスクが入るんだよ。 IDE よりもさらに古いスカジー接続のハードディスクなんだぜ。ヤフオクで探してもなかなか見つからないよね。左下にはキーボードとマウスの端子があるね。左の丸いのがキーボードだぜ。 PS2 キーボードとは違うんだよ。98用のキーボードは貴重品だよ。右の端子がマウスだぜ。これは角型の9ピンだね。98用のマウスも貴重品だよ。ヤフオクでも高値がついているね。今度は背面を見ていくぜ。スカジーボードが刺さってるね。内蔵ハードディスクを取り付けるときはこれが必要なんだぜ。電源コードは今のものと同じだね。コンセントがついていて便利だね。これはモニターとつなぐ端子だぜ。今のモニターとつなぐには変換コネクターが必要だよ。グラフィックキート2を同時に押せば液晶モニターでも映るよ。隣の丸いのはデジタルだが、8色しか出せないモニターとつなげられるよ。デジタルなのにしょぼいんだね。この小さい丸いのはスピーカーとつなぐ端子だぜ。この機種には FM 音源がついているんだよ。FM 音源がついていると嬉しいね。このでかいのは外付けのフロッピードライブとつなぐんだぜ。これはフルピッチ50ピンのスカジーと同じだよ。PC98 用のフロッピードライブは貴重品だよ。ヤフオクでも高値で落札されているぜ。隣は RS232C だよ。すごく遅いモデムとつないでいたよ。電話回線を使って通信していたんだぜ。パソコン同士の接続にも使われていたよ。これは25ピンだね。隣はプリンターとつなぐコネクターだぜ。熱洗車プリンターやドットインパクトプリンターを使っていたね。シーバスに何か刺さってるよ。モニターとつなぐ端子と同じようだが、よくわからないね。害がないならこのままでもいいんじゃない？とりあえず刺しておくか。モニターとつないで動作確認をするよ。電源コードを刺すよ。本体のコンセントにモニターの電源コードをつなぐぜ。モニターと接続するよ。キーボードを取り付けるよ。スイッチオン。電源が入ったぜ。これはカバーがないだけでちゃんと動作するのかな。モニターには何も映ってないよ。モニターが壊れてるんじゃないのか。
再起動してみたら？リセットスイッチを押してみるよ。ピポーンが鳴ったぜ。メモリーチェックの画面が出たよ。やったー、起動したよ。ラムは 5.6MB あるぜ。大容量だね。なんだか嬉しいね。Windows 3.1 が動作するぜ。この画面から先へ進まないよ。壊れてるのかな？フロッピードライブもおかしいぜ。アクセスランプがつきっぱなしだね。これじゃ扱い物にならないね。システムメニューを立ち上げてみるぜ。システムメニューには入れたよ。これは今のパソコンでいう BIOS だね。これは一体どうなっているんだ？増設ラムボードを外して試してみるよ。ラムボードが壊れているのかな？メモリーチェックで止まっちゃうんだから原因はラムだろうが。これでちゃんと起動するかな？これでゲームができるかな？いつまで待っても進まないぜ。何かいい方法はないかな？ツイッターで聞いてみようよ。ツイッターに投稿したら返事が来たよ。なかなかのべっぴんさんだな。可愛い女の子だね。若くて美人な女の子だね。みーちゃんは YouTuber なんだぜ。みーちゃんのチャンネルは可愛いね。みーちゃんのチャンネルは概要欄にリンクを貼っておきましたので、ご視聴をおすすめします。外せるものは全て外すよ。まずはフロッピードライブのケーブルを抜くよ。どうせ壊れているから外してもいいくらいだぜ。Cバスについているボードも抜くよ。このボードは何かわからないね。VGA とそっくりだがよくわからないぜ。きっと親切な視聴者さんが教えてくれるよ。そうだね、この動画の視聴者さんはみんな親切だもんね。今度はスカジーインターフェースボードを抜くぜ。取っ手がついてないから抜きにくいね。これはなかなか抜けないね。やっとのことで抜けたぜ。これで外せるものは全て外したね。スイッチオン。電源投入時にピポーンが鳴らないぜ。電源投入時に何も映らないね。電源を入れてリセットボタンを押すとピポーンが鳴るよ。毎回ではないが電源投入時にピポーンが鳴らないことの方が多いぜ。ちゃんと立ち上がるかな？最小構成で起動するのは基本だよ。ロムベーシックが立ち上がったぜ。やったー、起動したよ。この画面が出るのを待っていたんだよ。PC98 が生き返ったぜ。増設ラムボードを挿してみるよ。どのパーツが悪さをしていたのかな？メモリーはたくさん欲しいぜ。これで止まったらメモリーが原因だね。起動してくれるかな？どうやらメモリーではないようだぜ。メモリーが正常でよかったね。このラムボードはなかなか手に入らないもんね。今度はよくわからないボードを挿してみるぜ。一つ一つ潰していけば何が悪さをしているかわかるね。起動したよ。だとしたらこのスカジーが悪さをしていたのか。これは専用ボードなのにもったいないね。これはCバス用じゃなくて専用のボードなんだぜ。試しにスカジーボードを挿してみるよ。これで立ち上がらなかったらスカジーのせいだね。ターミネーターをつけてみるぜ。これもツイッターで教えてもらったんだよ。もしかしてターミネーターがないから起動しなかったのかな？電源を入れて起動確認をするぜ。ちゃんと起動してくれるかな？ボーンがかなり小さいがこれでボリューム全開なんだぜ。電源投入時に起動しないのと、ボーンが小さいのも異変だよね。なかなか進まないぜ。ロムベーシックが立ち上がらないね。やっぱりスカジーが悪さをしていたんだね。スカジーボードを抜いたらこの通りだぜ。じゃあスカジーボードは諦めるしかないね。スカジーボードなんてCバス用のものが余ってるからそれを使えばいいよ。電源投入時に起動しない以上をどうにかしないといけないぜ。どうするの？YouTube で調べてみようよ。素晴らしい動画を見つけたぜ。コンデンサー全交換。電源のコンデンサーを変えてみるといいかもね。この動画を参考にして修理に挑戦するぜ。なんだか難しそうだね。コンデンサーを大須に買いに行かなくっちゃいけないね。
その前に電源を分解する必要があるぜ。静電容量と電圧を調べておかないといけないね。詳しく解説してくれてわかりやすいね。これはわかりやすいぜ。コンデンサーは液漏れするんだね。夜漏れだってするよ。この動画はアリゾナさんの動画だぜ。アリゾナさんはツイッターもやってるよ。わからないことがあったらツイッターで聞けば教えてもらえるね。アリゾナさんの動画はこれから修理をしようとしている人におすすめだぜ。アリゾナさんの動画は概要欄にリンクを貼っておきましたので、ご視聴をおすすめします。とりあえず今回はロムベーシックが起動できたからここまでにするぜ。次回はこのパソコンを分解修理に挑戦します。修理できるかわからないけど、精一杯頑張ります。それではご視聴、ありがとうございました。この動画が面白いと思ったら、チャンネル登録をお願いします。